はい、こんにちは。今日は定期的にやってくるキングダムシリーズ。今日のリクエスト、源義経対キングダムから発揮になります。では紹介していきましょう。源義経、もちろんあの鎌倉幕府を作った源頼朝の弟。しかし兄頼朝に最後は殺されました。方眼びいきという言葉が有名。武蔵坊弁慶という家臣も持ってますね。対して覇気、これね、ちょっとキングダム読んでないとね、わかんないんだけどね。秦の武将、秦の始皇帝の秦、めちゃくちゃ昔、中国の2000年以上前の秦の国の武将です。そしてキングダムという大人気の漫画に、ね、登場してますね。こんな感じの顔、これも信田先生が描いたんですけど、似てますかね、みんなね。似てるかどうかキングダムを読んでみてください。では源義経対8期の勝負が始まります。では源義経、1189年に死んでますので、 HP は1189、8期は、お、出た、久しぶりに出ました、マイナス。この人紀元前257年に死んでますので、出ました、ゾンビシステム。紀元前生まれの人はゾンビ、最初からマイナスのスタート。これをプラスにするか、相手をマイナスにして引き分けに持っていくかしなければいけません。では見ていきましはじめ。ょう。始め。活躍、おまとも。ゾンビだけど戦いはまとも、見ていきましょう。活躍、源義経、会津の戦い、一ノ谷の戦い、屋島の戦い、壇ノ浦の戦いと勝ちまくり。こうしてみると本当にすげえな、こいつな。全部、年号1184年、1184年、1185年、1185年、合わせて攻撃力4718。対して8期の方は、うわ、なんか読みにくい。輸血の戦い。これも紀元前だ。紀元前293年。この次も紀元前だ。278年。他にも、海王の戦い、慶長の戦い、長平の戦いとか、いろいろありますが、当たり前だけど、全部紀元前なので、足したらマイナス1368。結局、これは4718のダメージ、8期にダメージを与えます。8期からさらに4718の数字が引かれます。ボゴーン、8期マイナス4975になってしまいました。これどうするんでしょうね、8期の方はね。まだあと2回あります。さあ、諦めるな、8期。次の戦いは、落とす、埋める、沈める。どういうこっちゃ、そりゃ。源義経、なんと三種の神器が海に沈みます。剣は引き上げることすらできませんでした。天皇が海に沈みますよね、壇ノ浦の戦い。あ、まあ、ちょっと沈めすぎだろう。攻撃力2000。対して8期の方は、お、イヤホー出ました。敵を2万人川に沈める。ん？敵を40万人生き埋め。ん？いや、それイヤホーじゃねえだろ、イヤホーじゃ。なんてことしてくれるんだ、それ。攻撃力400じゃない、42万。敵を40万人生き埋めとか、なんでしょうね、それね、一体ね。どんなやつだ、こいつ。まあ、何はともあれ、42万のダメージが吉ってね。あ、これはもしかして、義経もゾンビ、マイナス41万8811になってしまった。2人ともゾンビ。いや、これ2人とも引き分けパターンか。最後まで見てみましょう。人気、ああ、大事大事大事、人気ねえ。だって8期とかさ、キングダムっていう超人気漫画出てるわけだからね。見てみましょう。70位にも入ってない。なんかね、キングダムのね、人気投票みたいなのどっかで見たんだけど、8期上の70位にも入ってませんでした。お前人気ねえな。攻撃力70。対して源義経は、方眼びいき。方眼びいきという言葉があります。これはね、源義経からできたことわざで、弱くね、負けた方が人気が出るというね、ちょっと日本の考え方のね、法則というか、なんというか、そういうのの一つなんですね。なので、源義経、昔からね、方眼びいきと言って、めちゃくちゃ人気があります。99万9999、もう一個、999万9999の回復。なんと回復したからには、復活。というわけで、
ドガーン。今日の勝負、復活の方眼引き、源義経の勝利となりました。